エアコンを廃止したクリニックが話題になっている。これは X で話題になったものであるが、とあるクリニックが、当クリニックはエアコンを廃止しました。人間は高温動物なので冷やしても体温は下がりません。と人間は生態上エアコンは必要ないと主張していたのである。これには科学的に間違っているとコミュニティノートがつく事態になったが、ネットでは、大丈夫ですか？暑さで頭いかれたんじゃないですか？病院に行くことをお勧めします。びっくりした。肺が RTA でもやってるのかと思った。などの反応が見られた。なおこのクリニックの Google マップはめちゃくちゃ荒らされている。